大学2年の冬、住んでいたアパートの契約が切れるところだったので、心機一転、引っ越しをしようと部屋探しをしていた。不動産屋に行って希望を伝えると、駅から割と近くて割と綺麗なマンションを紹介された。家賃もこれまで住んでいたアパートより安かったので、すぐ部屋を見せてもらうことにした。8階建て、パッと見綺麗なマンションでエレベーターもついている。そこの5階の角部屋、506号室だった。玄関を開けてもらって不動産屋の後について室内に入ると、異常に暗い。とにかく暗い。日当たりが良くないとはいえ、真っ昼間なのに、日没間際のような暗さだった。特に玄関からリビングまでの間のユニットバスや台所があるスペースが真っ暗だった。リビングに入ると天井が薄暗くて、なぜか神棚を置くような小さなスペースがあったのだが、そこが異様なまでに暗くて気持ち悪かった。だが住居としては申し分ない設備と環境。霊感なんてないので少々気味が悪くてもいいか、と契約をしてしまった。無事引っ越しが終わって新居での初日。相変わらず暗いが電気をつければさほど気にはならない。引っ越しを手伝ってくれた友達と鍋をつついていたら、なんかこの部屋暗くねえか?と言われた。わけを聞くと、電車が近くを通っているのに異常なまでに静か。隣人などの生活音が全く聞こえない。部屋が暗い。特に天井の四隅が暗い。タバコを吸った後のようにどんよりとした空気と言われた。確かにその通りだったが、静かなことはいいことだし、暗いのも気にしすぎだと思っていた。空気だって窓を開ければ問題ない。そうして何事もなく数日後、バイト帰りに寄り道をして帰宅したのが深夜になった。エレベーターで5階まで行こうとしたら修理中の張り紙。仕方なく階段を上がることになった。5階について自分の部屋に向かって玄関のドアを開ける。何かの違和感を覚えて、すぐさま玄関の電気をつけようとスイッチを押したが、電気がつかない。何度カチカチ押しても真っ暗なまま。ここで嫌な感じが増していて、だんだん怖くなってきたが、どうしようもないので靴を脱いでリビングまで行くことにした。真っ暗なので壁に手をついて、そろそろと歩く。台所のシンクに手をついた瞬間、全身が凍りついた。部屋の真ん中に誰かがいる。体は細くて背が高い。窓から差すわずかな光でぼんやりとしたシルエットになっていて、顔や服装などの細かいパーツは見えない。部屋の中に誰かがいる。そんな異常事態にパニックになるも、体は全く動かなかった。すると、部屋の中の人は、ゆっくりとこちらへ向かってきた。足を引きずるような感じで、少しずつ、少しずつ向かってくる恐怖で、気づいた時にはドアを開けて、廊下を走って逃げていた。エレベーターのボタンを押しても反応がなく、修理中だったことも忘れていた。階段を駆け下りて1階まで降りると、ちょうどエレベーターが1階に降りてきた。
目の前でエレベーターの扉が開いていく。見ちゃダメだ。そう思って無我夢中でマンションの入り口まで走り、そのまま近くのコンビニまでノンストップで走り続けた。それから数日は友達の部屋を転々として、一ヶ月後には部屋を引き払って別のボロアパートへ引っ越した。よく聞くような話で申し訳ないけど、実際体験したことでした。それからも何度か部屋を借りてきましたが、暗い部屋だけは住まないと決めている。これは僕の体験談。秋頃だったか、僕の勤めている会社の社長の菩提寺が建物の一部を修復するとかで、僕も含め若い社員が5、6人と監督役の係長が1人、荷物の運搬を手伝いに行かされたことがあった。本来は休日である土曜日だった。ご本尊の裏にある位牌やら何やらを丁寧に梱包して箱詰めをしたまでは良かったんだけど、なんだか妙に気になるものがある。あからさまに額縁入りの絵画なんだけど、布がかぶせてあるんだ。それも複数枚。黙ってスルーしていれば良かったんだろうけど、やっぱり気になる。なので、住職の息子さんに聞いてみた。これ、絵ですか？なんでこんな風にしてあるんです？すると息子さんは、カラカラと笑いながら、ああ、それはみんな曰く付きの絵なんですよ。だからうちで預かってるんです。と、こともなげにそう言った。ああ、そうですか。聞かなきゃよかったなぁ、と少し後悔しながら作業に戻って、やがて夕暮れ時になった。会社の大型ワゴン車2台分ぐらいの段ボール荷物を乗せたまま、山道を下って、その途中道の駅で食事をすることとなった。食事をしながら係長に、そういや、あの荷物はどこに下ろすんですか？と聞くと、会社の倉庫だと言われた。なんか怖い。やだな。位牌まみれの倉庫で在庫調べるなんて怖いな。と、まあそんなことを言っても仕方がないので、会社に戻ってから倉庫の一角に荷物を下ろして、それじゃあお疲れ様。という運びになった。本当に嫌だったのは、その翌々日。つまり、月曜日の夕方。うちで注文した資材が入荷したので、倉庫に運んだ。すると、例の位牌が入っている段ボール箱の一つが、蓋が開いている。そればかりか、なんだか見覚えのある布のかぶった絵が、その段ボールに立てかけてあった。シャレにならない、と思ったけど、なんだか気になる、なんて生優しいものではないくらいの好奇心が湧いてきて、一応確認してみようと思った。布をそーっとまくって見てみると、女の人の肖像画が現れた。肩口から上がモナリザのような構図で描いてある絵だった。ただ、まあさすがというか、お寺で預かるだけのことはある。人殺しみたいな目がこっちを睨んでいて、唇の端が笑う形にキューッと吊り上がっている。10人中10人が、気持ち悪いと言うであろう表情。
書いた奴の気が知れない、そんなレベルだった。すぐ倉庫を出て係長に言った。持ってきたはずのない絵があると。ちょっとした騒ぎになった。すぐにその時のメンツが倉庫に集められて、これ誰が持ち込んだんだ?と質問された。すると、隣の部署の新人が手を挙げた。もはや彼以外の全員が、なんで?という状態。だってそんなものを運べなんて誰も指示してない。なんでそんなことをしたのか。新人くんはこう言った。よく覚えてないんですけど、僕が段ボールに入れたような気がします。気がするってのはどういうことだ?すいません、よく覚えてないんです。そういう新人くんに僕は言った。土曜日ここに運んだ時は箱に封がしてあっただろ?開けたのは誰なんだ?ああ、それも僕です。なんで?今日あの寺から荷物の問い合わせでもあったの?いえ、昨日ふらっと会社に来てこの絵を見ていたから。そこにいた全員が息を飲んだ。つまり新人くんはわざわざ嫌な絵を運んできたばかりか、日曜日会社に来てその絵を眺めていたそうだ。休日で誰もいない会社の倉庫で一人で。しかも彼は自分がそういう行動をとったのは覚えているのに、なぜそんなことをしたのかがどうしても思い出せないとのこと。この時点で僕は鳥肌が立って、係長もこりゃやばいと判断したらしく、すぐお寺に連絡をした。後で聞いたら電話の向こうで住職の息子さんがこんなことを言っていたそうだ。ああ、ついていっちゃいましたか。その人を怒らないであげてくださいね。悪いのはその絵ですから。手伝いメンバー全員が、その絵をお寺に持っていくことを拒否したので、返却は運送屋さんに任せることにした。泣く泣く梱包したのはその新人くんだった。昨年の夏、バイトの帰り道で起きた話です。恐ろしい姿の幽霊は出てきませんが、私にとってはかなり怖い体験だったのでお話しします。その頃はまだ車の免許を持っておらず、自転車でせっせとバイト先まで通っていた。まだ若いとはいえ、授業の後に夜中までのバイトはなかなかきついものがある。繁盛している飲食店でバイト中も忙しく動きっぱなしだったのでなおさらのこと。仕事が終わればさっさと家路に着いていた。店を出て数分のところに地元でちょっとした噂になっている地下道があるんだけど、自宅までの最短ルートは、その地下道を通らなければならなかった。特に霊感があるわけでもないし、万が一何かを見たとしても、こんなくたくたなのに、わざわざ遠回りして帰るよりは全然マシ、と思って大して気にもせず、毎日その道から帰っていた。その地下道は結構な長さがあり、少し湾曲しているため、端と端の出入り口が見えない。年数も経ってそうだし、視界の悪さから起こる交通事故も時々あった。そんなだから余計
怖い噂が立っていたんだと思う。ある日、いつもの終了時間よりだいぶ遅くなった時のこと。自転車に乗ろうとまたがると、前後のタイヤがパンクさせられていたことに気がついた。面倒くさかったけど、自転車を引いて帰ることにした。高い自転車だったし、さらにいたずらされるのが心配だったからだ。あまりの腹立たしさに、今からあの長い地下道を通らなきゃいけないことなんて、全く頭になかった。ただでさえ疲れてるのに、こんな目に遭うなんて、などとぼやいているうち、いつの間にか周りの空気がじんわりと冷たくなっているのを感じた。夏の真っ盛り、夜中でも蒸し暑いはずが珍しいな。そう思っていると、どうやら地下道の入り口まで来ていたようだ。いつもは自転車でシャーッと突っ切るし、帰ってお風呂に入りたい一心で、いちいち空気の違いなんて気に留めていなかったけど、確かにここはひんやりしている。まあ一応地下だもんね、ととことん鈍い私は中へ入っていった。毎日通っているけど、歩いてみるとまた印象が違う。長い通路を真ん中あたりまで来たとき、対向側から自転車に乗った女の人が見えてきた。自分以外にもこんな深夜にこの地下道を普通に使う人がいるということに妙に安心した。なんだ、あそこは怖いよ。とか言ってみんな使ってるんじゃない。自転車の女性は通り過ぎる際、自転車を引きずる私を見て若干怪訝そうな顔をしたように思う。そりゃ真夜中にこんな地下道でずるずると自転車を押している人を見ればそんな顔にもなるだろう。私はちょっとだけ気分を害したけど、またゆっくりと歩き出した。それにしてもこの地下道、出口までこんなに長かったかな？そう思った瞬間、キーガシャー！何かがぶつかる音が地下道いっぱいに響いた。私が歩いてきた方向からのようだった。もしかして今さっきすれ違った女の人が惹かれたのかも。一瞬にして冷や汗がダーッと湧いてくる。私は自転車をその場に倒して慌てて来た道を戻った。火事場の馬鹿力じゃないけど相当速く走ったと思う。何かあったのなら助けなきゃと、それで頭がいっぱいだった。カーブしている道を戻って、私の目に飛び込んできたのは空っぽの通路だった。何もない。そこには自動車も自転車も、私とすれ違った女の人も、とにかく何も誰もいなかった。状況がつかめず、伽藍堂の地下道の中でただただ呆然とした。怖いというよりも不思議でたまらなかった。疲れていたから幻聴を聞いたのかな。そう思い直そうとしたけど、そう言い切るにはあまりにも生々しい衝突音だった。もちろん事故も何もなくてよかったんだけど、なんだか狐につままれたような変な感じ。それにしたって、あの女性はどんだけ速いスピードで地下道を駆け抜けていったんだろう。私とすれ違ったばっかりなのに、でかい音も自転車の女性のこともいまいち腑に落ちなかった私。
歩きながらだんだん怖くなってきた。自分の自転車を起こすと、今までより早足で出口に向かって歩き出し、やっと地下道の終わりから広い道路に出ようとした瞬間、髪の毛をぐんと引っ張られた気がした。お団子ヘアをしていたんだけど、その毛束ごと持っていかれるような強い力。うなじのあたりに気味の悪い湿り気を感じた。私は後ろを一切振り向かず、とにかく早足で黙々と歩き続けた。鈍い私でも怖くて怖くてたまらなかった。家には無事たどり着いたが、今起きたことを冷静に考えてみても、やっぱり気のせいだとは思えなかった。その日の体験から、私は地下道を避け、遠回りでも別の道を使うようになった。バイトを辞めた今、あの地下道に近づくことはありませんが、歩きではなく、たとえ車に乗っていたとしても、二度とあそこは通りたくありません。はっきりした霊体験ではない。怪談話は昔から結構好きで、高校の頃など友達とかが泊まりに来たり、例えばそういう時とかはよくそんな話で盛り上がってキャーキャー楽しんでいた。でもだからといってなんだか妙な雰囲気になったこともない。楽しみながら怖がってそれで終わり。みたいな感じだった。確か24歳の夏、夜11時頃だったと思う。私と親友の M は、M が当時好きだった男の子 S 君をよく行ってたファミレスに呼び出した。一人では勇気がないというので、私は M に付き合った。その後三人で結構盛り上がって、このままドライブへ行こうということになった。当然、私はおまけのようなものだから気を利かせて、この辺で帰ろうと思い、M にそう伝えたんだけど、M はまだ二人きりになるのは照れるからと私を引き止めた。そんなこんなで私もそのドライブに参加することとなった。海沿いの道を走りながら、やっぱ夏は怪談でしょ、ということで一人ずつ怖い話を披露することになった。最初に S が話して、次に M。それまで私自身何の異変も感じていなかった。わあ怖い、とか言いながらむしろ盛り上がっていたと思う。そして、いよいよ私の番。この話はね、中学校の時の。その瞬間、私はストンと気分が悪くなった。いきなり吐きそうなくらいだった。胸がムカムカして、めまいがして、頭痛がした。何の前触れもなく、いきなりだった。自分でもこれはただの車酔いではないと思った。何かもっと嫌なものだと。それでどうしても我慢できなくなって、S に車を止めてほしいと言ったのに、S は、もうちょっと我慢して、とそのまま走り続ける。5分ぐらいして私はたまらなくなって、お願い、止めて!と叫んだ時、ようやく車が止まった。転がるように車から降りて、道端の草むらにしゃがみ込んだ。吐きそうだけど吐けないし、頭はじんじん痛むし、泣きそうだった。どこからともなく野良猫が、なあ、なあ、
泣きながら私に向かって寄ってきた。単なる猫なんだけど、夜で猫の目は妙に光っているし、なんでいきなり三匹も寄ってくるの？と妙に怖かった。それまで心配そうに私を見ていた M が、いきなり私の背中をバンバン叩き、なんだかお祓いの真似事のようなことをした。後で聞くと、テレビで見たものを見よう見真似でやったことらしいけど、私はその瞬間、またストンと気分が治った。不思議なぐらいすっきりしていた。見れば、猫なんかどこにもいなかった。結局その時の出来事が、幽霊関係のことか、階段に入り込みすぎて、いわゆる自己暗示的なものにかかってしまっていたのかは不明です。ただ帰りの道すがら、S に、私が気分が悪くなった時、すぐ車を止めてくれなかったのはなんでかと聞いてみると、なんとなく、と、妙に歯切れの悪い言葉を言われたことと、気分が悪い私に、M が真似事にしろ、お祓いをしたのはなぜだろうと今でも思う。ひょっとしたら、S も M も何かを感じていたのかも、何かを呼んでしまったのかもと思う。特に何があったわけでもないので、その後 M とこの時のことを詳しく語ったりすることもなかった。大学時代体験したお話。ある日友人が、こないだ彼女とさ、夜のあの公園の滝のところで幽霊見て、マジビビって逃げたよ、という話をしてきた。その時僕はその話をあまり信用していなくて、本当？怖え、とノリだけで話をしていた。するとその数日後、友人が、やばい、こないだの幽霊にマジで取り憑かれた、と真っ青な顔で相談してきた。彼が言うには、夜になると家の前に現れて、部屋の中を通り抜けたり、壁から顔だけを出してじーっと見てきたりするとのこと。こういう話は大抵恐怖から大げさに言ってくるものなんだが、友人が真剣なのもあって、しばらく僕の部屋や他の友人の部屋に泊まることになった。当時の友人はアパートで一人暮らし、僕は下宿に住んでいて、下宿には共通の友人も多数いたので、彼は部屋を転々と移動していた。友人の彼女もなんだか怖い目に遭っているようで、一緒に僕の下宿にやってきた。そんな状態で数日が経ち、やがて友人も落ち着いてきて、教科書とか取りに行きたいし、風呂も入りたいから、アパート一緒に行ってくんないか？と僕に話を持ちかけてきた。下宿はシャワーしかなくて、お風呂がなかったのだ。僕は特に怖い目にあったわけでもないので、軽い気持ちでそれを承諾し、二人でそれぞれ原付に乗って、友人のアパートへと向かった。行かなければよかったと、今では後悔している。アパートに着いて、友人が準備をしながら、風呂にも入るからちょっと時間かかりそうだし、テレビでも見てて。というので、手袋を脱ぎ、ヘルメットの中に放り込んで、テレビをつけて見ていた。ある程度準備を終えた友人が、じゃあ風呂入ってくるけど待っててね。絶対待ってて。と怯えながら言うので、
大丈夫だよ、置いて帰るようなことしないから。と言って、風呂に入らせた。友人の風呂を待っている間、ぼーっとテレビを見ていたのだが、後ろからいきなり、はい、これ、と声をかけられて、僕の手袋が差し出された。僕は、ああ、あいついつの間に風呂上がったんだ、と思って手袋を受け取りながら、テレビちょうどいいところだから終わるまで待って、と言ったが、答えはなかった。テレビに集中していたので、その時は全く気になってなかったんだけど、そのすぐ後に、ああ、久しぶりでいい風呂だった、と友人が風呂から出てきて、その時になって僕は手渡された手袋を見て、おかしいことに気がついた。ワンルームのアパートなので、風呂は僕がテレビを見ている部屋と扉一枚隔てただけの場所にあり、扉が開けばすぐにわかる状態だったのだ。さすがに僕は怖くなって、お前さ、今さっき出てきて俺に手袋を渡してくれたよな、と聞いてみたが、いや、今出てきたばっかだし、手袋なんか渡す必要ないじゃん。と友人が言って、それで僕の顔が青ざめていることに気づいたのか、慌てて服を着始めた。その時、僕の視界の隅で何か白いものが動いた気がした。慌ててそちらを向いたが何もない。と思ったのだが、向いた方向にある壁にかけてあったカレンダーが風もないのにゆらゆらと揺れていた。カレンダーの方へ行こうとした時、友人がいきなり絶叫して駆け寄ってきた。何があったのかと聞くと、今そこの床から奴が出てきて天井に抜けてった。その声に友人の方を向いたとき、友人の後ろにあるすりガラスの窓に不自然な光が揺れているのが見えた。僕が友人に、あの窓の向こうって車の光とか入ってくるんだっけ？と聞くと、そっちは隣のアパートがあるだけだよ、ということだった。僕たちは怯えながらその光を見ていたが、一向に消える気配はない。友人が思い切ってすりガラスを開ける。すると、うわ、やっぱいる！と窓の外を凝視している。僕も窓の外を見たのだが、どこにいるのかわからない。それに、さっきまで見えていた光がどこにも見当たらなかった。どこにいるんだ？と聞くと、向かいのアパートの2階あたり、真正面からちょい左ぐらい。友人の言う方向を見ると、なんかそこら辺だけがおかしい。その辺の空間だけなんだか歪んでいるというか、湯気を通して見たような感覚というか、確かにそこには何かがあるのだけは分かって、ものすごく怖くなった。僕たちはすぐ部屋を出て原付きのエンジンをかけた。だが、いくらキーを回しても、どちらの原付きもエンジンがかからない。キックでエンジンをかけようとするが、うんともすんとも言わない。友人の原付きは、それでもなんとかキックでエンジンがかかったんだけど、僕の方は一向にかからなかった。僕は押しがけでエンジンをかけようと、原付きを押して走った。どれぐらい走ったのかわからないし、その時は周りなんて全く目もくれず、エンジンをかけることだけに必死だった。そしてようやく
何度かエンジンがかかり、フルスロットルで下宿へ向かった。その時、ふとバックミラーに目をやると、手足をだらーんと垂らした白いワンピース姿のボサボサの長い髪の女が、手も足も動かさず、滑るようについてきているのが見えた。足は明らかに地面についてない。こちらは無改造とはいえ、時速60キロで走れる原付。どう考えても、後ろのものは人間じゃない。そこからはもう怖くて、後ろを見ることができず、ただ必死に下宿まで突っ走った。下宿に帰って、自分たちに塩をかけて、事情を知っている友人たちで集まって、その夜はみんなで怯えながら夜を明かした。後日談なんだけど、友人がその幽霊に疲れた場所で、以前男性に振られて首をつって亡くなった女性がいるという噂を聞いた。友人はお寺でお祓いをしてもらって、その後おかしなことはなくなったそうだ。僕の地元はかなりの田舎だった。田舎なので都内では想像もつかないような広さの墓地があって、生きている人間より多いくらいたくさんのお墓があった。墓地は高台の上にあって、高台の周りは田んぼばかりなので見晴らしも良かった。この見晴らしの良さが災いしてか、僕の小学校では、墓場で火の玉を見た、という噂が絶えることはなかった。墓地は近くを通る国道からもよく見えるし、小学校の登下校に使う道からも一目瞭然だった。帰りが遅くなった小学生が、帰りに火の玉を見たらしいだとか、車でそばを通った時に墓場で火が浮かんでいるのが見えた、というような目撃情報はそれこそ何度も聞いたし、遅くまで遊んでいる下級生がいれば、早く帰らないと墓場で火の玉を見るぞ、と脅すのは伝統化していたものだった。そんな、ちょっと怖いけど、割と身近な墓場の火の玉の話題は、大体は笑い話のようなもので、怖がられるようなものではなかった。だが、僕が中学生の時に、周りを巻き込む大騒ぎになったことがある。秋頃、稲刈りが終わって涼しくなりだした頃だったと思うが、墓のあたりで火が出ていると騒ぎになっていたのだ。火の玉を怖がるのは小学生まで、というほど僕の地域での火の玉の怪談は聞き慣れたものだった。本当に見れば多少興奮はするだろうが、聞いただけでは、またそれか、くらいで特に新鮮味があるものでもない。これは周りの大人たちも同じで、墓場の近くで火を見たと聞いたところで、ああ、またその話ね、くらいで片付けてしまうような習慣ができていた。ところが、その日の墓の火は、火の玉と言えるくらいの小さなものではなく、墓地の周りで火が燃え盛っているのだという。何人か同じ光景を見た人もいるらしく、火事ではないかと騒ぎになっていた。田舎の方ならわかるかもしれないが、虫払いの関係などで田んぼ周りの土手を焼き払うようなことはよくあるのだ。
ひょっとしてその火が墓まで回っていたのだとしたら大火事になるかもしれないと、地元の消防隊は様子を見に行ったらしい。墓を見に行った消防隊が見たのは、腰ぐらいの高さで煙がないのに燃え続ける不思議な火だったそうだ。どう見ても何かが燃えているわけではなく、焦げた匂いもなければ熱も感じなかったらしい。結局、消防隊が墓地に到着して何もできないまま、20分ほどで火はいつの間にか消えた。なぜそんなことが起こったのかはわからないが、その年の終わりに村の老人たちが連れ立つように何人か亡くなった。今年はやけに連れて行かれた。と祖父が言ったのはたまたまだったのか、それとも墓場の火に関係があるのか、知るすべはないのだが、何かの因果があるのではと思わせる、そんな出来事だった。子供の頃の怖い体験をふと思い出した。ある年の9月、うちのばあちゃんのお姉さんが亡くなった。このばあちゃんのお姉さんのことはみんなおばあと呼んでいた。一家揃って泊まりでお通夜とお葬式に行ってきた。実質生きている親族の中ではおばあが最年長だったということ。それとうちの一族ではなぜか女性の権限が強いということもあって、お葬式には結構遠縁の親戚も集まった。その親戚に自分と一歳違いのしゅうちゃんという男の子がいたんだけど、親戚の中で自分が一緒に遊べるような仲だったのはこのしゅうちゃんだけだった。会えるとしたら、実に15年ぶりくらい。でもお通夜にはしゅうちゃんの親とお姉さんだけが来ていて、期待してたしゅうちゃんの姿はなかった。この時ふと小学校の頃同じように親戚のお葬式があって、葬式が終わってからしゅうちゃんと一緒に遊んで怖い目に遭ったのを思い出した。うちの父方の家系は少し変わってて、家督を長男じゃなくて長女が継いでいるらしい。父方の親族は大ばあもみんな日本海側の地域にいるんだけど、うちは親父が三男ということもあって、地元では暮らさず大阪の方まで出てきて、そういった一族の風習とは無縁だった。しゅうちゃんの家もうちと同じように地元を離れた家みたいで神奈川に住んでいた。夏休みは毎年お盆の少し前くらいからおばあの家に集まって、法事とか地元の祭りに行ったりとか親族で揃って過ごしていた。うちとかしゅうちゃんの家なんかは他の親族と違ってかなり遠方から来ることになるので、おばあの家で何泊かすることになる。おばあの家は、おばあの本宅が海に近いから、朝から夕方までしゅうちゃんと海で遊んでいた。僕が小学校2、3年の冬、おばあの家でお葬式があった。亡くなったのはおばあの旦那さんだった。その時もうちは泊まりがけでお通夜とお葬式に出た。しゅうちゃんのところも同じように泊まりに来ていた。もともと僕は能天気な人間なんだけど、その頃は輪をかけて何も考えてなくて、葬式云々よりもしゅうちゃんと遊べるってことしか頭になかった。朝出発しておばあの家に着いて、
ご飯を食べてしばらくしてからお通夜。この辺はなんかひたすら退屈だったことしか覚えてない。全然遊べないし。泊まるときは離れが裏にあってそこで寝泊まりするんだけど、そのときは他に来ていた親族がほとんど泊まるから離れが満室だった。なので自分たちは本宅に泊まった。晩飯が終わったとき、なんでこんな日に亡くなるかねえ、と親戚がぼそっと口にしたのを覚えている。翌朝午前6時に起きたら、おばあとかばあちゃんや他の親戚の人がバタバタしてて、家の前に小さなカゴ？なんか木で編んだそれっぽいものをぶら下げて、それに変な紙の短冊みたいなものを取り付けたりしていた。ドアや窓のあるところ全部に吊るしてて、紐一本でぶら下がっているから、ついつい気になって手で叩いて遊んでいたら、親父に思いっきり頭を殴られた。そのうち雨戸とかを全部閉め始めて、雨戸のない台所とかは大きな和紙みたいなものを窓枠に画鋲で留めてた。人が亡くなった時の風習なのかな？というのが最初の感想だった。朝も早いうちから告別式が始まって、途中はよく覚えてないけど、お昼を少し過ぎたあたりにはほとんど終わっていた。薄情な子供かもしれないけど、これが終わったら遊べる、ということしか頭になかったな。途中で昼食を食べたんだけど、みんなあまり喋らなかった。そうして何時頃かは忘れたけど、結構早いうちに他の親戚は車で帰って行って、本宅にはうちの家族としゅうちゃんの家族だけが残った。夏みたいに親戚みんなで夜まで賑やかな食事というのを想像していたんだけど、しゅうちゃんとちょっと喋っただけで怒られたのが記憶に残っている。家の中でしゅうちゃんと遊んでいたら、静かにせえ！と怒られた。夕方、いつも見てるテレビが見たくて、テレビ見たいと言っても怒られた。とにかく静かにしとけ！と言われた。今思えば、親も、おばあも、ばあちゃんも喋ってなかった。あんまりにも暇だったから、しゅうちゃんと話して、海を見に行こうということになった。玄関で靴を履いていると、ばあちゃんが毛布を変えて走ってきて、頭を叩かれて、服を掴んで、食堂の方まで引っ張って行かれた。食堂には、しゅうちゃんのお父さんがいて、ばあちゃんと二人で、今日は絶対に家の外へ出ちゃいかん。二階にいろ。と真剣な顔で言われた。そのままほとんど喋ることなく、しゅうちゃんとオセロで遊んでて、気がついたら二階で寝かされた。どれぐらい寝たのかわからないけど、寒くて起きた。二階から一階に行くときに、魚の生臭い、変な匂いがした。釣り場とかよりももうちょっと変な、塩臭さみたいな感じ。時計を見に今を覗くと、おばあとか、うちの親が新聞を読んだりしてて、誰も喋っていなかった。なんだか、妙に気持ち悪くて、トイレで用を足した後、二階へ戻ろうとしたら、廊下でしゅうちゃんと出くわした。あんね、夜、外に誰か来るんだって。としゅうちゃんが言った。おばあたちが今朝、何かそれらしいことを口にしていたそうだ。それをしゅうちゃんは聞いていたらしい。ちょっと確かめてみたいけど、二階も雨戸が閉まっていて外は見えない。なあ、便所の窓を開くんちゃうかな。
さっきトイレに入った時、小窓がすりガラスで雨戸がなかったのを思い出した。トイレは家の端で、海側に窓があるから二人で見に行こうということになった。冬のトイレは半端じゃなく寒いんだけど、窓の一つ向こうに何かがいるという思い込みから、秘密基地にこもるような奇妙な興奮と、同時に背筋に来るような寒気を覚えた。ほんまにおるん？小声でしゅうちゃんに話しかけ、しゅうちゃんもひそひそ声で、いるっておばあが言ってたもん。トイレの小窓は位置が高くて、小学生の自分の背丈では覗けない。便器の給水パイプが走っているから、そこに足を乗せて窓を覗く形になる。最初は僕が外を見ることになった。音を立てないように静かに窓をずらして外を見た。軒の下でカゴが揺れている。視界の端、道路から家まで何か長いものが伸びていた。よくわかんないけど、その長いもののこちら側の先端が少しずつこっちへ向かってきている。10秒ほどそれを見ていたが、なんだか無性に恐ろしくなって、身震いして窓を閉じた。誰かいた？よくわかんないけど、なんかおった。僕にも見せて。なんかこっち来てるみたいだし、逃げようよ。多分僕は半泣きだったと思う。寒さと得体の知れない怖さで、今すぐ大声で叫んで逃げたかった。なあ、戻ろ。トイレのドアを開けて、しゅうちゃんの手を引っ張った。僕も見る。ちょっとだけ、ほんのちょっとだけだから。しゅうちゃんが僕の手を振り切って戻り、給水パイプに足を乗せた。窓をずらして覗き込んだしゅうちゃんは、しばらくしても外を覗き込んだまま動かなかった。なあ、もうええやろ、戻ろうよ。たかしくん、これ。言いかけて途中で止まったしゅうちゃんが、外を覗き込んだまま、と引きつったような声を出した。何が何だかわからなくてオロオロしていると自分の後ろで物音がした。お前ら何してる？しゅうちゃんのお父さんがものすごい形相で後ろに立っていた。言い訳どころか一言も喋れないうちに僕はしゅうちゃんのお父さんに襟をつかまれトイレの外廊下へ放り出された。一呼吸置いて、しゅうちゃんも廊下へ放り出された。その後、トイレのドアが叩きつけるように閉められた。音を聞きつけたうちの親とおばあが来た。親父が僕を張り手で殴り、次におばあがつかみかかってきた。たかし、お前見たんかい？見たんかい？怒っていると思ったけど、おばあは泣きそうな顔をしてた。何一つわからないまま、周りの大人たちの剣幕にどんどん怖くなっていった。外見たけど、なんか暗くてよくわかんなかったから、すぐ見るのやめてん。答えた僕におばあは、本当か？顔は見てないんか？と怒鳴って、泣きながら僕はうなずいた。そのやりとりの後ろで、親父と後から来たばあちゃんがトイレの前に大きな荷物を置いて塞いだ。しゅうちゃんのお父さんが、しゅうじ、お前はなんか見たか？と肩をゆすった。僕も心配でしゅうちゃんの方を見た。しゅうちゃんは笑っていた。と、しゃっくりのような声だけど、顔は笑っているような、泣いているような、突っ張った表情。しゅうちゃんのお父さんは、
彼の名前を叫びながら揺さぶったり呼びかけたりしたが、反応は変わらなかった。一瞬みんな言葉に詰まって、薄暗い廊下で見たその光景は、歯の根が合わなくなるほど恐ろしかった。それから、しゅうちゃんは服を脱がされて、奥の仏間の方へ連れて行かれた。おばあはどこかへ電話をかけている。居間で、しゅうちゃんのお母さんとお姉さんが青い顔をしていた。電話から戻ってきたおばあが、しゅうじは夜が明けたらすぐに〇〇さんとこ連れてくで、とまくし立てた。〇〇さんというのはよく聞き取れなかった。しゅうちゃんの親はひたすらうなずいているだけだった。僕はばあちゃんと親に腕をつかまれ2階へ連れて行かれた。やっぱり服を脱がされてすぐに着替えさせられ、敷いてあった布団の中へ放り込まれた。今日はこの部屋から出たらいかんで。そう言い残してばあちゃんが出て行った。閉められた襖の向こうから何か短いお経のようなものが聞こえた。その日は親が僕に付き添って一晩過ごした。明かりを消すのが怖くて布団をかぶったまま親の足にしがみついて震えていた。手足だけが異様に寒かった。翌朝、ばあちゃんが迎えに来て、一階へ降りた時には、しゅうちゃんはいなかった。しゅうじは熱が出たから病院へ行った。とだけ聞かされた。部屋を出る時見たんだけど、昨日玄関や窓にぶら下げてあったカゴみたいなものが、自分の寝ていた部屋の前にもぶら下げてあった。朝ごはんを食べているとき、おばあから、お前ら、本当にバカなことをしたよ、みたいなことを言われた。親は帰り自宅を済ませていたみたいで、ごはんを食べてすぐ帰ることになった。おばあとばあちゃんに謝るのが、挨拶みたいな形で家を出た。家に帰った日の夜、僕は熱が出て、次の日学校を休んだ。と、ここまでが子供の頃の話。翌年以降、自分はおばあの家には連れて行ってもらえなかった。中学2年の夏に一度だけおばあの家に行ったが、その時も親戚が集まっているのに、しゅうちゃんの姿はなかった。しゅうじは塾の夏期講習が休めなくてね、と、しゅうちゃんのお母さんが言っていた。でも、今年の9月、おばあの葬式の時、他の親戚が、しゅうじくん、やっぱ変になっちゃったみたいよ、と言っていたのを聞いた。あの時、しゅうちゃんが何を見たのかはわからないし、自分が何を見たのかもはっきり分かってない。親父にあの時の話を聞いたら、海を見たらあかん日があるんや、としか言ってくれなかった。先日帰省した時、タクシーの運転手をしている弟から聞いた話。深夜0時近い時間、駅の近くでサラリーマンらしいスーツ姿の男を乗せたそうだ。ところがその男、ひどく酔っ払っていて、乗ったはいいがはっきりと行き先を告げず、おい、まっすぐ走れ、とか、今の交差点左だったのに、とか、あげく、こんなんじゃ代金は払えねえな、とか言い出した。弟は、払えないと聞いた時点でタクシーを止めて、ドアを開けて、お客さん、悪いけど代金払うつもりないんならここで降りてくれる？ここまでのお金はいらないから、と言ったそうだ。
当然大声で文句を言ってくる酔っ払い男。その時弟の視界の隅に人影が映ったのでそっちを見ると、タクシーの開けているドア側にある歩道に女性が立っていた。ポニーテールで白いワンピース、黒のレギンス、そんなおとなしそうな感じの女の子だった。ちょっと困ったような顔をしてこっちを見ていたので、もしかしてタクシー乗りたいのかな、と思ったのと、早く酔っ払い男を降ろしたかったので。お客さん、悪いけど次のお客さんがいるから早く降りてくれない?と言ったそうだ。するとその酔っ払い男は、ああ?と言って開いているドアから身を乗り出した。弟は女性に危害が及んだらまずいと思って運転席から出たんだけど、酔っ払い男は女性の顔を見た瞬間、飛び跳ねるみたいな勢いで奥の席まで体を移動して、車出して、と言ったそうだ。いや、お前を乗せていく気はないし、と思っていたら男が、早く、お金もちゃんとあるし先に払うから、と5000円札を渡してきた。まあお金を渡してくれるなら、と思って、じゃあまあ乗ってていいですけどね、と言ってから、とりあえずタクシー待ちの女性に謝った方がいいかと思って女性の方を見ると、彼女はにっこり笑ってこっちに向かって頭を下げたので、事情を分かってくれたんだと思い、弟も、すいません、と軽く頭を下げ、タクシーを出した。その後何事もなく男を家まで送ったんだけど、5000円もかかる距離ではなかったし、お釣りを渡そうとすると、お釣りはいらない、と叫んで、男はそのまま走って家の中に入っていった。不思議に思いながらタクシーを出そうとしたあたりで、目の前、というか、少し離れた街灯の下に、さっきの女性が立っていた。似たような洋服を着た別の女性?と思いたかったが、その女性が弟の方を見て頭を下げた。それを見た弟はゾッとしたそうだ。だってタクシーで走った距離的に言っても生きた人間とは思えなかった。何より景色からなんか浮いて見えるなと思ったら女性には影がなかった。弟はそのままバックで交差点まで下がり向きを変えて会社に帰ったそうだ。バックで下がっている間、女性の姿はいつの間にか見えなくなっていたらしい。で、何日かしてタクシー会社に電話が来た。要約すると、この前お前んとこのタクシー乗ったら途中で降ろされそうになった上、釣り線渡し上がらなかったぞ。というものだった。弟は、ああ、絶対あん時の酔っ払い男だ。と思った。でも会社にその件の経緯はすでに話してあったので、事務の人が対応してくれたらしいのだが、男はとにかく家まで詫びに来いの一点張り。住所と名前と電話番号を聞いときましたけどどうしますか?と上司も交えて話し合っていると、またその男から電話が来た。今度は上司が対応したけど、なんだか変な対応。電話が切れた後弟が聞いてみると、さっきの件は自分の勘違いだったから来なくていいです。俺の住所、誰かに聞かれても絶対教えないでください。だって。あの女性の霊は絶対あの男絡みだと思う。最後にかかってきた電話からして、絶対あの男のせいで自殺したとかじゃないかな。
と弟は語っていたが、僕にはそれ以上に気になることがあった。弟よ、多分その女性、お前が乗ってっていいって言ったから、お前のタクシーに乗って酔っ払い男の家まで行けたんだと思うぞ。数年前、アルバイトで廃材運搬の助手をやっていた。日当1万円とかだったから、呼ばれれば授業をサボってでも行っていた。その日は県外だけど3万円出すということで、僕は即決で了承した。ため池を整地にするとかで、そこで出た残土を別の山に捨てる予定だったが、重機の免許もない僕の仕事は交通整理だと言われて、これで3万はラッキーだと思っていた。現場に着くと埋め立ての業者と地主だか誰かが揉めていて、まだ池の水は抜いてない状態だった。何より重機が入る道すらできていなくて、僕たちのダンプもギリギリ入れるかどうかで、離れた駐車場で待機することとなった。結局、お金は出すから明日来てくれとのことで、その日はそのまま帰ることになった。それで次の日、会社に行ってみると、2トン車でいいとのことだから、お前一人でもいいか?と聞かれた。残土ではなく、ちょっとしたものを運んでほしいとのこと。すべては現場で指示されるそうだ。まあ2日で6万円ももらえるなんてことはそうそうないし、何も考えず了承し、昨日の現場へと向かった。現場に着くと、なぜか神主がいて、祭りかと思える感じのお祓いのようなことをしていた。半日ほどして、ようやくお呼びがかかってトラックを持っていくと、古いおみこしみたいなものと、お墓にあるような細長い木、いわゆる外おばが大量にあった。トラック全体と僕が何やら神主にお祓いされて、トラックの助手席に神主を乗せて、とある神社へと運んだ。神社でそれらを下ろすと、さっさと帰れと言わんばかりに追い出されて、僕はそのまま帰宅した。まったくもって不思議な仕事だったなぁ、と思って高速に乗り、気がつくと病院で寝ていた。事故に遭ったようだがそこの記憶は全くない。ベッドの上で、体中が固定されまくっていた。ちなみに今、そのバイト先の会社はない。前の書き込みで神社になんか荷物を運ぶというバイトの話を読んだけど、そういうのって一回で終わるものじゃないから、一度、ちゃんとお祓いとかした方がいいと思う。それにしてもなんで神社に外おばなんて持っていくんだろう。ちなみにうちのおじも土建屋をやっていて、いわゆるご神木を処理したことがあるんだけど、帰る途中で事故を起こしてご神木を処理した重機はめちゃくちゃ。重機に乗っていたおじも事故で骨折。指を3本車体に挟まれて持っていかれた上、その後から奥さんがいろんな病気にかかって結局亡くなった。おじの息子も事故に巻き込まれて人工関節を入れたし、後遺症で長く苦しんだり、現在も定期的に検査が必要。その後息子は長く付き合っていた恋人と結婚したんだけど、生まれた子供は、上の子が生まれつき心臓に疾患を持っていた。
下の子は3歳の検診の時、耳の異常で引っかかって、真珠腫と診断を受けて、摘出の手術もしたけど、数年後に再発。難聴で耳が聞こえづらく、顔面麻痺まで併発していて、水もうまく飲めない。あまりにも不幸が続くので、周囲からお祓いを勧められたこともあるらしいが、おじは馬鹿らしいと言って、聞く耳も持たない。本人だけならともかく、家族や孫にまで影響が出ているのに。肝心のおじは現在食道癌で闘病中。小さい頃住んでいた借家が薄気味の悪い家だった。近くにはお墓がいっぱいあった。近所では事故や火事がたくさん起こっていた。近くのタバコ屋をやっていたばあちゃんの家も火事になった。築何百年かというくらい大きなかやぶき屋根のお屋敷で、その家にはタバコ屋のばあちゃんとばあちゃんの娘さんと二人で住んでいたんだけど、二人とも火傷程度で済んだけど、焼け跡からは巨大な肉塊が発見された。その焼けたお屋敷にはどうやら座敷牢があったようで、消防団が中に入った時には中でものすごい勢いで燃えていたんだ。弟の友達のお父さんが消防団をやっていて、一番最初に入っていったから後で聞かせてもらった。新聞にはその肉塊のことは載っていなくて、いなかったことにされちゃったんだけど、タバコ屋は駄菓子も売っていて、僕が小学生の頃よくお菓子を買いに行っていた。その時ばあちゃんが古い漫画を僕にくれた。ばあちゃんが読まないような少女漫画ばかりだったから、この本は誰のものだろうという疑問はあったけど、漫画が結構面白かったからいつももらっていた。今思えばあの肉塊はその漫画を通して唯一世間とつながっていたのかなって。それで火事から数週間が過ぎた頃、事件が起こった。ある日、その焼け跡に車が突っ込んだ。直線道路なのにどうやったらそこでハンドルを切るんだろうという謎の事故で、運転していた20歳の男性は即死だった。座敷牢の人に呼ばれたのかなと思った。それからそのお屋敷跡の前の道路で、事故がまあ起こる起こる。1年で8件の事故が起こった。その上、周辺で火事も多発し始めて、警察も気がついたのかどうかはわからないが、座敷牢の人について聞き込みをしていた時期があった。ある日、神主さんが、焼け跡と近所の無縁仏のお祓いをしていて、そのしばらく後に道路が拡張されることになった。事故が多発したためだろうけど、その拡張工事がどうもおかしい。工事が始まる少し前に我が家は引っ越したんだけど、近所に住んでいた友達の家に行くとき、数年ぶりにその道路を自転車で通った。そしたら焼け跡はアパートが建っていて普通の光景だったんだけど、その横にトタンで覆われたエリアが道路のど真ん中にあるわけ。それは無縁仏のあった場所で2車線の道路がそこでいきなり1車線になって、まるで道路の真ん中にポツンと存在していたんだ。で、その前後に道路標識の
黄色にびっくりマークという意味のわからないものが10本ぐらい立っていて、まあ一目見て異様な光景だと思った。現在はそのエリアも取り壊されて普通の2車線の道路になっている。当時はあまりにも気持ちが悪い光景だったので、写真でも撮っておこうかと使い捨てカメラを持って友達と冗談半分で写真を撮ろうとしていた時、たまたまそれを見ていた近所のおじさんがものすごい勢いで怒鳴りつけてきた。そのおじさんが怖くて僕も友人も一目散に逃げたんだけど、おじさんは、たたられるぞと怒鳴っていた。それでその後友人と話をしていて、タバコ屋の火事の話になった。タバコ屋にもう一人人がいたの知ってる？と聞いたら、どうやら彼も小学生の頃、タバコ屋で駄菓子を買った時、漫画をもらっていたそうだ。肉塊の噂はお互い知っていたから、あの人の漫画だと思う？と聞いてみると、友人はその時になって初めて気づいたようで、顔が真っ青になっていた。漫画はまだ家の本棚にあるから、お払いしてもらわないと、ということになった。その後友人の家に行って、漫画のことを親に話して、近所の神社へお払いに行くことになった。それで神主さんに友人の親が電話で事情を話して、僕と友人は神社へ行った。神主さんが待っていて、事務所みたいなところでしばらく待たされることとなった。すると、しばらくして神社に警察がやってきた。僕も友人も近所であった火事と事故のことを覚えている限り、根掘り葉掘り尋ねられた。神主さんが警察を呼んだんだろうけど、どうやら肉塊のことを聞き出したいのは分かった。案の定その話になって、僕も友人も存在は聞いていたけど見たことはないし、この漫画がその人のものかどうかははっきりわからない、としか答えられなかった。それから一週間ぐらい経って友人から聞いたんだけど、タバコ屋の横にあった古い無縁仏のお墓に、どうやら肉塊が埋葬されたという。親がそんな話をしていたそうだ。どういうつながりで、どういう人物なのかは知らないんだけど、そういう一族がタバコ屋のばあちゃんのお屋敷にいた、というのは間違いないらしい。そして友人がその後、怖いことを言い始めた。途端に覆われたその無縁仏の墓を覗いて名前を見たそうだ。タバコ屋のばあちゃんの名字は渡辺。無縁仏は田中。名字が違った。身内ではなかったというのはそこではっきりしたが、僕も友人もそれが誰なのか知りたくてしょうがなかった。当時は中学生だったので、恐怖よりも好奇心が先に来て調べてみることにした。僕たちはまだ中学生なので、役所で当本を調べるとかはちょっと無理だと思ったので、市の図書館でいろいろ調べてみたんだけど、その名字の手がかりはつかめなかった。2週間ぐらい、郷土資料館やらも合わせて調べたけど、全く成果がなくて、結局謎のままうやむやになってしまった。だけどそれから10年以上経って、ついにその名字を耳にする日が来た。耳にするというよりも本人を見つけてしまった。仕事の関係で会った人なんだけど、
どうやらこの人が肉塊の謎を解く重要人物かもしれないと。このチャンスを逃したら一生肉塊の謎は解けないと思って近づいてみることにした。だが今思えば迂闊だった。肉塊の一族で間違いはなかった。その後、僕に猛烈な不幸が襲いかかったからだ。無縁仏のあった場所は、現在は直線道路になっていて、お墓はどこか他の場所へ移されているのだが、それが田中さんの元にあるのはおそらく間違いないと思う。道路を最初に拡張するとき、さっさと公共の墓地へ移せばいいものを、それをしなかったということは、身内の存在があって、何か衝突でもしていたんだろう。今思えば、警察がわざわざ神社にやってくるなどよほどのことだ。あの時の警察は、田中さんを知っていたんではないだろうか。そうして現在は、肉塊は田中さんのもとで供養されているはずなのだ。僕がもっと早くこのことに気づいていれば、肉塊のたたりを受けることもなかったかもしれない。田中さんに探りを入れたのが間違いだったんだろう。ちなみにこれまで田中さんと言っているけど、これはもちろん仮名です。本当はものすごく変わった名字だった。なので僕がその田中さんに、変わった名字ですが地元の方ですか?と聞いた瞬間、彼の顔色が変わったのが分かった。中学生の時まで地元にいたというだけで、あとははぐらかされた。田中さんと会ったのはそれが最後で、仕事先でも会うことはなかった。だけど僕はその時、田中さんと一緒にいた肉塊の霊を連れてきてしまったようで、奇妙なことが起こり始めた。それまで金縛りに会ったことはなかったのだが、肉塊を連れてきたであろうその晩、初めて金縛りに会った。低い声が聞こえて、仰向けの僕の腹の上に黒い何かが乗っている。体はピクリとも動かず、油汗をかきながらうんうんとうなっていた。体が疲れていて脳だけが目覚めている状態で金縛りは起こるらしいが、そういうものではなく、体を何かが押さえつけている感覚だった。この時、初めて金縛りに会ったんだけど、小学生の頃、まだ薄気味悪いあの借家に住んでいた時、僕の母も同じものを見たという話を思い出してゾッとした。小学生だった時のある晩、母親が血相を変えて僕と弟が寝ている部屋へ飛び込んできて、という悲鳴を上げたことがあった。何があったのかと聞くと、母の枕元に誰かが近づいてきて、そこで座って動かないものだから、僕か弟のどちらかがいつまでも眠らずうろうろしているんだと思い、早く寝なさいと叱りつけたら、そこには誰もおらず、慌てて僕たちを見に行ったら、二人とも熟睡している。枕元に黒い何かが座ったと言っていたのだが、僕の元に現れたのもそいつなんだろう。母が黒い影を見たのは、肉塊が死んだ少し後のことだった。初めて金縛りに会った翌日、僕は交通事故を起こした。仕事先へ向かう途中で、見通しのいい直線道路で、時速は50キロ程度だったんだけど、体が重くなって、あっと思った瞬間、民家の壁へ突っ込んでいた。
僕はそこで気を失ってしまったんだが、目が覚めて真っ先に肉塊のことを思い出した。あのお屋敷の前で起こり続けた不可解な交通事故。それを自分が起こしてしまった。ここで僕は肉塊に取り憑かれていることを確信して、肉塊に連れて行かれるのでは、と怯えた。事故では頭と胸を打撲していて、右足にも怪我をしていたが、僕はとにかくこれはまずいと、その足でお祓いを受けに行くことにした。事情をよく知っているであろう、あの神主を訪ねた。だが神主はもう亡くなっていて、当時の事情を知る人はいなかった。火事のこと、無縁仏のこと、いろいろ伝えてみたが、誰も知らなかった。だが、自爆霊のようなものに取り憑かれていると伝えると、簡単なお祓いをしてくれた。それがとても簡単すぎるものだったので、僕はこれではダメなんじゃないかと不安だったが、案の定ダメだった。それからも黒い影がたびたび僕の元に現れた。事故の怪我はさほど重傷でもなかったが、胸がとにかく苦しく、黒い影がひどい時には4時間ほど僕の体を押さえつけて、精神がすっかり参ってしまって、仕事も辞めてしまった。お祓いというよりも、供養が必要なのではないかと思って、例の田中さんにどうにか連絡を取ろうとしたが、辞めた会社は取り繕ってくれなかった。とにかく供養しなければと、部屋にはお清めの塩を持って、線香を三本立てて、成仏してください、成仏してください、と唱え続けたが、黒い影は現れ続け、お寺にも相談してみたところ、霊が生前好きだったものをお供えして、供養してあげてくださいと言われた。僕は肉塊が生前何を好きだったかなんて知らないし、肉塊になったほどだからやっぱり肉なんだろうかと、牛肉をお供えしてみたが、その夜も金縛りにあった。肉塊が好きだったもの。そうだ、漫画が好きだったに違いない。タバコ屋のばあちゃんはあんな少女漫画は読まないだろうし、肉塊が座敷牢で読んでいた漫画をお供えしてみよう。そう思って僕は本屋に向かった。僕が小学生の時、タバコ屋でもらった肉塊の少女漫画。全部で20冊ぐらいはもらったはずなんだけど、ほとんどタイトルを忘れてしまった。だけどその中に僕がすごく面白いと思ったものがあって、パパと私という漫画をよく覚えていた。漫画の内容は、父子家庭の大工のお父さんが、子供のミオちゃんにお弁当を作ったり、裁縫をしたり、そんなほのぼのとした少女漫画だった。肉塊はこういう少女漫画が唯一の社会との接点で、外の世界を知るには漫画しかなかったんだろうと思うと、僕は取り憑かれているにもかかわらず、本屋でパパと私を手にしたとき、涙がこぼれて止まらなくなってしまった。パパと私の話の中に、晩ご飯はカレーにしましょうという話があって、大工のお父さんが悪戦苦闘しながらカレーを作るんだけど、僕はその話をよく覚えていたので、漫画と一緒にカレーの材料を買ってきて、カレーを作ってあげることにした。そして漫画とカレーをお供えに線香をあげて供養をした。不思議というか、やはりというか、その日の夜から黒い影は現れず、
金縛りにも合わなくなった。僕は肉塊を供養することに成功したんだろう。それ以来一度も彼女には会ってない。あれだけ苦しめられた肉塊の存在が、なぜか最後の日は少女漫画のミオちゃんのように思えて、僕のそういう思いが伝わって成仏してくれたんだろうと信じている。僕はあれ以来、カレーを作るたび、肉塊の行方が気になってしまう。無事成仏できず、この世をさまよっているとしたら、また誰かのもとに黒い影となって現れているのかもしれない。もしあなたが金縛りにあったり、黒い影に取り憑かれたら、カレーを作って、どうか肉塊のことを少しだけ思い出して、心の片隅で供養してあげてください。話の舞台は、長野県と新潟県の県境にある寒村。その村には、開かずの地蔵堂というものがあるらしい。地蔵堂といっても、お堂の中にあるのはお地蔵様ではなく、大きな赤い石だそうだ。お地蔵様は、お堂の入り口を塞ぐように立っているので、いつの頃からか、開かずの地蔵堂と呼ばれるようになったのだとか。お堂の中にある大きな赤い石については、はっきりした記録はないらしいが、村に伝わる伝承だと、今から200年以上前、畑の開墾中に土の中から出てきたそうだ。この時、石は赤くなかったらしい。畑の真ん中にそんな大きな石があったら当然邪魔ということで、かなりの人数と牛を何頭か使ってどかしたそうだ。その時は何事もなかったらしい。だが何日かすると石の撤去に関わった者が体調を崩し始めた。皮膚が火傷のようにただれて血を吐いて倒れる。さらには、なんとその石は、夜になるとぼんやりと発光したらしい。で、この大きな石は、山の神様の化身だ。無理やり動かしたからたたりが降りかかったんだ。ということになって、大きな石を隠すようにお堂を建てて祀ったそうだ。ところが、たたりは収まらなかった。お堂を建てた職人やお供え物を持っていった者まで体調を崩して倒れてしまった。たたりに会った人たちはほとんどがそのまま亡くなったそうだ。その後、お堂の入り口に犠牲者の供養とたたりの鎮静化を祈ってお地蔵様を建立した。現在のお堂は大正時代に村の勇者たちが古いお堂にかぶせるように新しく作ったものらしい。初代のお堂が老朽化したためだ。その時は特にたたりは起こらなかったとか。とまあそんな経緯で開かずの地蔵堂になっているらしい。この話は村の中でも触らぬ神にたたりなしという扱いを受けていて、年々マイナーになっているそうです。大きな赤い石の正体も未だ全くわからないらしい。経緯を見るとウラン鉱とか何かのような感じだね。亡くなった人はたたりというか被爆したかもしれないということ。でも天然ウラン鉱じゃそこまでひどい被爆をするとは思えないし、その辺に転がっているものでもないな。ただれとか発光とか
放射性物質以外の何者でもないと思わせてしまうし、隕石の可能性もあるかもしれないけど、掘り出されてから畑の真ん中に置いてあった期間は何も異常はなかったんだよね。たたりなら祭れば収まりそうなものだしな。何かの放射性物質だったかも、という可能性を前提に、どっかの番組に持ちかけて検証してもらえるといいね。僕が村人だったらそうするかも。村おこしとか町おこしの名目で大学に調べてもらったり、新聞社に投稿して調べてもらったら面白そうな気がする。ダメ元で地質学などがある地元大学に尋ねてみてほしい。レス、ありがとうございます。たたりの石の話を投稿したものです。九段の村は僕の出身地ではないんです。村の中でも隠したい話みたいだし、本格的な調査機関の介入はどうやら無理っぽい。何もわからないと思うけど、いろいろできる範囲で探ってみたいと思います。15年ぐらい前のこと、自分の原付バイクがマンション地下駐車場から盗まれた。毎日通勤や買い物で乗っていた大事な愛車だった。ちっくしょう、犯人ただじゃおかねえと私は怒りに震えた。うちのボロマンションの地下駐車場は暗くて入り組んでいて死角も多い。そこの隅で以前、頭髪が黄色い若者たち、いわゆるヤンキー風の兄ちゃんたちが集まって、400cc バイクを2台並べては、ろうそくの明かりのもといじくったりしていたのを目撃したことがある。そして今も集まっているような形跡がある。もしやあいつらが犯人か？十分あり得るな、と踏んだ私は博打に出た。駐車場の奴らが絶対目にするであろう場所に張り紙をしてみた。2日前、ここの駐車場から私の原付バイクがなくなりました。持って行った人、お願いです。返してください。去年亡くなった友人の形見の原付バイクなんです。今月の20日が命日です。それまでに返してください。友人にすまない気持ちでいっぱいです。悲しんでいます。愛車を返してください。確かこんな文面だった。これを B5 の紙に黒いマジックで書いて張り紙をした。亡くなった友人の形見というのは嘘。命日は2週間後あたりを書いた。今思うと若かった私は怒り心頭ながらも少しワクワクした感じだったわけだけど、これを見た住人はすごく気味が悪かったと思う。申し訳ない。さて、犯人は絶対現場に戻ってきていて張り紙を見ているはずだ、と妙な確信を持っていた私は、徒歩40分かけて職場を往復する毎日を送っていた。一応交番に行って盗難届も書いたけど、期待はできない。人のものを盗むような奴の手に渡れば、多分戻ってこないだろう。犯人が憎い、すっ転んで骨でも折ってろ、と怒りが湧いていた。実はあの原付は、後輪が少しおかしい。走行中に右滑りする感じ。私はそれに慣れるまで2回こけている。見てもらったら、後輪のタイヤと金属部分の間が不具合の欠陥商品だそうだ。スピードを上げて走ると空気が抜けやすくなって、だんだんとタイヤがヘナヘナになって、
それでお尻が触れてこけやすくなるみたい。そんな欠陥が分かった途端、暴れん坊に盗まれたということだった。なんだかこの原付きはついてないな、なんて思っていたら、来ました。ある日の夕方、原付きが帰ってきていた。盗まれた場所に止めてあった。無残な姿だった。右側全体に大きな傷。後輪のタイヤはダランダランにパンクしていた。ハンドルまでゴリゴリに擦っている。どう見ても走行不能だった。犯人はどんな転び方をしたんだろう。これは絶対怪我をしている。うわあ、たたり、ごめんなさい、返します、許してください。と怯えながら、ここまでこの原付きを押してきたんだろうか。原付きバイクは無残で悲しかったけど、犯人の気持ちを想像すると最高に楽しかった。怖かっただろう。普通この状態ならどっかに放置で終わりだったと思う。犯人は絶対また見に来ると思ってダメ押しにもう一芝居した。あの張り紙を剥がして今度はお線香を焚いたような演出を原付きのステップ部分に施してそのまま止めておいた。そんな意地の悪いことをして3日後だったと思う。休みだったのでお昼頃様子を見に行くと小さい花束がシートの上に置いてあった。ああ、とその時ようやく罪悪感で心が痛んだ。犯人は本気で反省していたんだ。驚かして悪かったと思った。本当に怖かったんだね。ごめんなさい。私は返してくれてありがとうと張り紙をして原付きは修理して乗り続けました。結局犯人はわからずじまいだったけど、もしかしてあのオカルチックな出来事が彼の心に残っていたら、怖い話のサイトなんかを見たりして、なんて思ったので書き込んでみました。私は注意力散漫なのか、よく財布や携帯を置き忘れたり、手袋とか鍵とか落としてしまう。で、歩きながらとかで落とすと、後ろの人が、落ちましたよ、と声をかけてくれる。よく落とすと言っても、半年に一回とか。それで昨日のことなんですが、仕事帰り、地下鉄梅田から阪急梅田に乗り換えのため移動していたんですけど、百貨店を越えて空港にあるような歩くエスカレーターみたいなところの横を歩いていたんですが、落ちたで、と言われて振り向きました。すると、ベージュのコートを着たおばさんが私の目を一別した後、何かを拾う動作をして私に差し出しました。ポケットに入れていた手袋かなと思いました。でも差し出したおばさんの右手には何もありません。私は、すいません、ありがとうございます。と両手で水をすくった時の感じでおばさんの前に差し出し、その見えない何かを置いてもらえるよう誘導しました。重さも感触も何もなかったです。おばさんはなんかいいことしたというような顔で去っていきました。ちなみにこんな経験3回目です。1度目は高校の通学で環状線を使っていたんですが、その車両内を出口に近い方へ移動していると、サラリーマン風のお兄さんが、落ちたよ、と声をかけてきました。
振り返って地面を見ても何もないんです。不思議に思いながらお兄さんの目線を追ったけど何もなかったので、なんかからかわれているのかと思って駅に着いたら無視して降りました。それが一度目。その時は何も意識してなかった。二度目は働き始めた頃、通勤で使っていた阪急の最寄り駅でのホーム。喫煙所があったんですけど、そこで正面に立っていたおじさんに、落としたで、と言われた。私が落としたそれは、おじさんの近くに落ちたみたいで、拾った動作をして手渡されたんだけど、まあ何も見えなかった。朝から変なのに絡まれてしまったかと思って無視して行こうとしたら、おじさんがタバコを消してついてきて声をかけてきた。君のじゃないのか、としつこかったので、知りません、と言ったら、おじさんは困った顔をして離れていった。おかしな人なのかな、などと考えていたけど、喋り方も普通だったし、何より本当に困った顔をしていたので気になっていた。これが二回目。それで昨日が三回目。これは私の頭がおかしいのか、拾った人たちが見える人なのか、それとも拾った人たちが三人ともおかしいのか。私は何を落としているんだろう。共通点を挙げれば場所が全部駅関係ということだけ。三回目はさすがに気色悪かった。皆さんは拾ってくれたその人たちに何を拾ったのか聞けばいいと言うでしょう。だけど落ちましたよと手渡される動作をされて何もないのにこれ何ですか?なんてとっさに聞けなかったんです。こっちからしたらはぁって感じだし向こうの対応がまともだったらこっちから自分が変だと思われること言えないものです。でも、四回目があったら聞いてみようと思う。なんて言えばいいものか。これ何ですか?何が落ちてますか?とかでいいのかな。変な人に思われそうで怖いけど。二年ほど前、僕はあるアパートの6階で一人暮らしをしていたんだけど、そこで衝撃的な体験をした。ある日のこと、朝飯を平らげてテレビを見ていると、ピンポンと呼び鈴が鳴った。こんな朝早く何の用だ?出てみると、隣の部屋のおじさんだった。あいよ、回覧板。そう言っておじさんは僕に回覧板を手渡し、すぐ去っていった。僕は少しの間、玄関で立ち止まったままでいた。なんかおかしくないか。そう、回覧板だった。このアパートでは普通、回覧板は必ず下の階から上の階へと回っていくはずなんだけど、その日はなぜかお隣から回ってきたのだ。僕は部屋を出て、すぐさま隣の部屋のおじさんの呼び鈴を鳴らした。おじさんは不機嫌そうな顔つきで現れた。すいませんが、今日はなんでお宅がうちに回覧板を?僕がそう聞いてみると、おじさんは少し顔をしかめた。ああ、すまんよ。上に回してくれんか。そう言われたので、僕は、え?と答えた。
するとおじさんは、まあいい、とにかく上に回しておいてくれ。一方的にそう言い放って、バタンとぶっきらぼうにドアを閉じてしまった。なんだそれ。仕方ないので、とりあえずその場で回覧板を開いてみた。回覧板の中には、いつものどうでもいいお知らせとか、住民がサインをする用紙とかがなく、代わりに水色の色紙が一枚だけ挟まっていて、その裏側には何か書いてあるようだった。僕はそれを見て驚愕した。色紙の裏には何とも気味の悪い絵が一面に書き詰められていたのだ。大蛇がぐるぐると巻きついた十字架。刃物でめった刺しになっているリンゴ。眼球が飛び出した犬。獅子が切り落とされた人間。首だけで笑っている人の顔。かなりの種類だった。しかも、どの絵も全くと言っていいほど統一性がなく、それぞれ違う人間が描いたようなものに見えた。幼稚園児レベルの画力。そんな、まさに落書きと呼ぶにふさわしいような絵もあれば、美術館などで展示されていてもおかしくないような、驚くほど精巧でリアルな絵もあった。だけどとにかく、どれもこれもが恐ろしく、グロテスクな絵だった。普通の人が見れば、間違いなく狂った人間の仕業だと思うだろう。僕もそうだった。なんて真似しやがる。どこのバカ野郎か知らないが、悪質ないたずらだ。そう思った。それにしてもあのおじさんは、この絵を見て何とも思わなかったんだろうか。それとも単に気づかなかったのか。僕は再びおじさんの家の呼び鈴を鳴らした。するとなぜか、さっきはすぐ出てきたのに、今度は全然出てこない。何度も呼び鈴を鳴らしたが、一向に出てくる気配はなかった。ひどく気味が悪くなってきたので、できるだけ早く回覧板を手放したくなった。階段を登って上の階へ行き、呼び鈴を鳴らした。しかし、誰も出てこない。仕方ないので下の階に行って何度も呼び鈴を鳴らしたが、やはり誰も出てこなかった。僕は諦めて回覧板を持って部屋に戻ることにした。なんでこんなもんが俺んとこ回ってくんだよ。すっかり嫌になった僕は、回覧板の色紙を取り外して、突発的にくしゃくしゃに丸めてゴミ箱へ捨てた。それで少しだけ気分が晴れたような気がしたので、その日は早いうちに寝た。夜中になって目を覚ました。時計を見ると午前3時。なんでこんな時間に目が覚めるんだ。僕はふとあの回覧板のことを思い出して急に怖くなった。なぜかあの色紙の存在がとても気になった。恐る恐るゴミ箱の中を覗いてみると、色紙はくしゃくしゃに丸まって、さっきのまま捨ててあった。取り出して見てみると、例の気持ち悪い絵が目に飛び込んできた。あれ？よくよく見ると、絵の中に混ざってひらがなが書いてあるのに気がついた。し、に、た、い。次の日、隣の部屋のおじさんが首をつって亡くなった。僕はあまりにも怖くて悲しくて泣いた。
小学生の頃、山奥に住んでいた僕は一人だけバス通学だった。ある日、間違ってバスを途中で降りてしまい、いつもの帰宅ルートを半分歩いて帰る羽目になった。舗装道路は一本なので迷うことはなかったが、周囲には民家もなく、まず人も通らない。しかも道路は急な傾斜をくねくね曲がりながら続く上り坂で、体力的にもきつかった。僕は半泣きで歩き続けたが、坂を登り切った頃には完全に日が暮れていた。坂道を登り切ると、あとは平坦な道を進むだけだったが、それでも長い道のり。もう完全に泣いていたが、僕は泣き声が山に響いて怖いので、必死にこらえながら歩き始めた。道沿いの電柱にはポツポツと街灯が光っていたが、周りはほとんど暗闇だった。歩き出そうとした僕は、そこで道路脇にある小さなお堂に気づいた。道路の両脇は高いススキが生えていて、お堂はススキの奥の方に立っている。バスに乗っていた時は気づかない位置で、見つけたのはその時が初めてだった。月明かりでぼんやりと浮かぶお堂は、子供心に恐怖を感じさせるもので、僕は疲れた足のまま、お堂から離れようと歩き出した。すると、お堂から、キーと、扉の開くような音が聞こえた。もうお堂を見るのも怖くて、離れよう離れようと思ったが、足は疲れて思うように動かない。多分悲鳴を上げていたと思う。恐怖のどん底にいた僕を救ったのは、ポンポンと頭を優しく撫でる手だった。顔を上げると、僕の横には丸くて白い毛玉のようなものがいた。毛玉からは女性のような細い腕が一本突き出ていて、それが僕の頭を撫でていた。恐怖から一転不思議な心境になる。毛玉を触るとものすごくふわふわしていた。毛玉の一部は覗き窓のように細く開いていて、そこから顔が見えた。多分女性だが、両方の目尻にほくろのようなものがあって、それが月明かりで光っていた。怖くなかったのは、すごく優しい目をしていて、浮世離れしたレベルの美人だったからだ。いつの間にか涙は止まっていて、気がつくと家から5メートルくらいの場所にいた。疑問よりも家についていたことが嬉しくて、僕は毛玉にありがとうと連呼した。状況的に考えて毛玉の人が連れてきてくれたんだろうと察していた。毛玉の人は出現してから立ったまま動かず、僕の背中を軽く押して、家に入るよう促してくれた。だが、家が近くなって安心した僕は、慣れ慣れしく手を握ったりして、もたもたしていた。すると、毛玉からもう一本腕が出てきて、僕の頭を撫でてくれた。そして、また戻ってくるんだよ。という女性の声が、毛玉の中でこもったように聞こえた。どうして?と僕が尋ねると、兵隊さんになったら私を思い出しなさい。と言われた。多分その時の毛玉の人は泣いていた気がする。お姉ちゃんは誰なの?
と尋ねると、大人になったらわかるよと言われた。やがて家からばあちゃんが出てきて、僕は家に戻った。ばあちゃんには毛玉の人は見えておらず、僕が手を振ってさよならと言うと不気味がっていた。結局誰に何を聞いてもわからず、中学生になってからお堂にも行ったけど、中は空っぽだった。僕は自衛隊でもないし、傭兵になる予定もない。今は引っ越して別の県に住んでいるが、子供の頃の品を整理していて、この話を思い出した。子供の頃の話。よくある話だと思うけど、昔小学校でコックリさんが流行っていた。僕が小学3年の頃、なんだかその年は妙な出来事が多かった。近所で片目のない猫が現れたり、学校近くの山の斜面が人の顔に見えるという噂が出たり、なぜか音楽室にテケテケが出るって話もあった。猫以外は噂でしかなかったけど。まあそんなこんなで子供たちはみんな少なからずオカルト系のものに興味津々だったんだ。当時の僕もコックリさんには興味を惹かれていた。何年何組の生徒が行方不明になっただの、根も葉もない噂が流れる中、流れに遅れまいとコックリさんを始めた。理科室の隣に空き教室があって、そこでクラスの女子数人と集まった。当時実際コックリさんをやろうって男子は僕だけだったのかな、覚えてないけど。カーテンと暗幕を閉めて、コックリさんが入れるよう少しだけ窓を開けて、いざコックリさんを始めたら十円玉が動き出した。はじめは笑いながら、誰よ動かしてるのはみたいに言っていたんだけど、適当に質問しているうち十円玉の動きが妙に早くなりだして、質問が終わっても止まらなくなった頃にはさすがにみんなビビりまくっていた。文字盤の鳥居のところと、はい、いいえのところをぐるぐる回っている。女子のリーダー格の子が意を決して、コックリさん、お帰りください、と言ったけど、十円玉は止まらない。それで、張り詰めた緊張感の中、僕は疲れと苛立ちが募って、指に力を込めた。無理やり十円玉を止めちまおうということで。十円玉は止まって、他の子たちはカクッと動きに流されてよろめいた。次の瞬間バチッと音がして、十円玉から電気みたいなものが走った。いて、と小さく叫んで、僕だけ指を離してその場から飛んだ。結構痛かったんだ。でも電気が走ったのは僕だけだったようだ。女子というのは白状なもので、呪縛が解けた瞬間みんな教室から逃げて僕だけ残された。ああ、なんかちょっとやばかったかなと思ったんだけど、仕方ないしねと十円玉と台紙を回収、そのまま教室を出て帰路に着いた。帰り道は変わったことはなかったんだけど、家に着いたらなぜかうちの犬が僕に吠えまくる。当時飼っていたビーグル犬は僕に飛びかかる勢いだった。こんなに吠えられるのは初めてだった。
ギリギリ鎖の届かないところをおっかなびっくり家に入り込んで、あとは適当にいつもと変わらない生活をして、夜には普通に眠りについた。それでお約束だけど、深夜ものすごく嫌な夢を見た。大きな生首に追いかけられる夢だった。その生首からでかいムカデが5、6匹生えていて、これがゾリゾリと迫ってくる。ムカデの動きに追い詰められて悲鳴を上げたら目が覚めた。目が覚めたのはいいんだけど、金縛りになっている。目だけが動くからキョロキョロしていると、部屋の隅に何かがいるのに気がついた。ゾロゾロっと音がする。きっと生首ムカデだ、食われる、と思った。そいつが近づいてきたと思ったその時、窓の外、庭の方で鎖の音がして、愛犬の声がひときわ大きく聞こえた。同時に金縛りが解けて、愛犬が吠えながらどこかへ行く気配がしたから、起き上がって窓から見ると、本当に愛犬の姿がなかった。親父も玄関に出てきて、ものすごく慌てている。愛犬は繋いでいた鎖ごとどこかへ行ってしまった。しばらく窓の外を見回したんだけど、結局僕は眠ってしまった。翌朝になっても愛犬は帰ってこず、一番可愛がっていた親父はしょんぼりしていた。僕は愛犬に助けられたのかなとぼんやり考えていた。ところが愛犬は確か3日後くらいにひょっこり帰ってきた。泥だらけで片足を引きずっていたけど、無事に帰ってきて親父も大喜び、僕もすごく嬉しかった。当時愛犬につけていた鎖の一部は今もお守り代わりに持っている。特にオチはないけど、怖いもの見たさも遠すぎると実害があるかもしれない、と教訓めいたことを言っておく。